横浜市水道局は、神奈川県横浜市内における、上水道の供給及び市内の鶴見区、神奈川区、西区、中区、ほどヶ谷区、旭区、磯子区、戸塚区の全域と坂区の一部に、工業用水道を供給する、地方公営企業である。2014年度の横浜市の総人口は371万2170人、総世帯数は180万9034世帯。 これに対し供給人口、供給個数は、それぞれ371万2122人180万9013世帯で、普及率は100%に近い。同年度の1日平均給水量は114万3245立方メートル、年間給水量は4百7 2 8万4300立方メートルであった。本庁は、 横浜市庁舎から徒歩10分ほどの中区山下町の一地山下町ビル地図に所在する。1897年から1901年にかけての横浜水道第一回拡張工事により築造された。現在稼働中の3つの浄水場の中では最古のものである。当初の処理能力線立方メートルから順次増強され、 2014年4月の再整備完了により172,800立方メートルの標準処理能力を持つ。この再整備事業は、メタワーター社を筆頭株主とする特定目的会社、ウォーターネクスト、横浜株式会社による PFI 事業方式で進められ、セラミックスマクロ化方式が採用された。浄水場施設の資金調達から、建設、運営、維持管理、 おでいの有効活用までを民間企業が一括して行う事業方式は日本初であり、セラミックマクロ化施設としては日本最大規模である。市民の公募によりセラロッカの愛称が付けられた。排水手紙の太陽光発電設備や取水部からの高低差を活用したマイクロ水力発電装置も設けられた。西谷浄水場を1915年に開設された。 一日あたりの標準処理能力は73,360立方メートルから、数度の増強工事を経て1980年には35万6,000立方メートルとなった。さらに、今後39万4,000立方メートルまで増やす、ことが検討されている。従来は、河合、西谷の両上水場で同志側、相模湖双方の減水を処理しているが、今後河合上水場では、 道志川、京都、西谷浄水場では、相模湖京都のみを処理する、一水源一浄水場方式に改められる。1915年当初から、アルロカチ清水室ワイヤ4棟と排水地排水、井上や1棟は、1997年に、国の登録有形文化財に登録された。敷地内に、横浜水道記念館と、3号排水池上部に、 横浜 FC リークトレーニングセンターを併設している。1887年に水道創設を記念して横浜駅前に建てられた噴水塔は横浜水道記念館前に移設されている。1965年に横須賀市との共同施設として竣工した。バニ川の寒川取水石を水源とし、 ついたちあたり1 0万9200立方メートルの標準処理能力を持つ。江南区、旭区、金沢区、江北区、戸塚区、堺区、泉区など、横浜市南部約1、3、横須賀市の1、2の水道水の供給を受け持つ。1961年に横浜発のオートメーション式浄水場として建設された。 1>, 1日あたりの標準処理能力は106,400立方メートルで、沼本ダムで取水した減水を処理し、旭区、保土ヶ谷区、神奈川区、港北区、緑区方面に給水されていたが2014年3月に浄水場としての機能は廃止になり、排水地として再整備が進められている。1887年、日本初の浄水場として完成。 1923年の関東大震災で壊滅的被害を受け浄水場としては廃止された。1930年、排水地として再建される。1967年には隣接地に新たな排水地が建設され、新旧の排水地が併用されたが、旧排水地は1993年の耐震診断で耐震性の不足が判明し、1995年に 廃止された。野毛山公園内には、ヘンリー・エス・パーマーの共像が建てられている。河合、西谷、鶴上根・小柄の各浄水場に併設された排水池のほか、市内19カ所に排水池が設けられている。鶴上根本町付近の第三航路橋同士側、相模湖系統は、地形の高低差を生かした。 自然流化式で水源地から浄水場に減水を送る際に動力を要しない。河合浄水場から鶴ヶ峰浄水場を経て、西谷浄水場に至る洞水路のうち、旭区城河合町付近の大抜き跡水路境地図は神奈川の橋百選に選定された。横浜動物園に近い旭区上白根町から鶴ヶ峰本町にかけての 1.6km は遊歩道。 ふるさとお、ね、動道緑道地図として整備されている。本市唯一の単独水源である、相模川上流部の道志川の水源林の、観葉機能を維持するため、横浜市は1916年に、山梨県から南鶴郡道志村の山林を取得した。ヒノキなどの人工林1032ヘクタール、ブナなどの紅葉樹、モミツガなどの新葉樹からなる天然林1554ヘクタール、 沢筋屋がケチ島297ヘクタールで構成される合計2873ヘクタールで、これは道志村の総面積7957ヘクタールの約36%を占める。道志側からの取水開始以来道志村と横浜市は友好関係にあり、2004年6月には横浜市と道志村の友好、交流に関する協定書及び 横浜市民ふるさと村に関する覚書が締結された。2003年10月からは同志村で採水したボトルウォーター、ハマッコ同士を販売している。平成26年度時点。ありがとうございます。